今日はアメリカ不動産投資の種類の中で人気があるホールセールという投資方法についてお話ししたいと思います。このホールセールとは何かというとですね、これはあまり日本には多分言ってないお話だと思うんですけれども、アメリカの方では、不動産投資をするのにホールセールという、キャリアがあります。でこれは何かというとですね、物件を売りたいという方に、誰かが交渉して、その物件をと契約を取ります。私があなたの物件を買いますよという契約書を作るんですけれども、今度はその契約書をになって、エスクローに入って物件を購入するプロセスに入ってる間にですね、今度はその契約書をインベスターに売るというような行為をします。でその間にその物件を買う金額プラス自分のファインダーズフィーっていうのをつけて、例えば10万ドルで、アンダーコントラクトに入れたものに関して1万ドルを自分のフィーとして出して11万ドルで他の人に売るというようなプロセスを、ホールセールというふうに呼んでいます。ではまずですね、このホールセールとは何なのかっていうお話を皆さんに簡単に説明したいと思います。はい、では、簡単にホールセールスのお話をしたいと思います。まずはですね、こちらにあなたがいますよね。こちらがあなたとします。それで、あなたが物件を見つけまして、こちらの物件を購入すると決めたとします。でここでは、物件を買うときにコントラクトが発生しますよね。これが契約書のことですけれども、そしてここで、セラーさんとあなたのところで話が折り合ったら、通常は、こちらのエスクローに行きます。で、このエスクローを通してですね、物件の売買が行われまして、そしてこのままエスクローを普通に遂行していって、あなたがこの物件を買うということで、これでクローズということになると、この物件がいよいよあなたのものになります。これが普通のリアルエステートの流れですよね。そして例えばここのコントラクトでですね、この金額を、じゃあこのお家を10万ドルで買いましょうというような約束で決まったとします。そうしますと購入するときには、物件の価格っていうのは10万ドルで購入して、クローズしたときには、物件を10万ドルで買ったということになりますよね。もちろんプラス、クロージングコストっていうのはありますけれども、物件の値段自体は、変わらず10万ドルということになります。ただこれがですね、このホールセールというところに行きますと、この、エスクローに入った段階でこのまま通常はあなたが、クローズをするということになっていた ところをですね、これを投資家の人にこの契約書を売ります。この人はインベスターですね。この人はこの物件を買ってフリップしようと思っているインベスターです。でこの人にはですね、この10万ドルで売らないで、自分のフィーをここに足して、例えば1万ドルのフィーを乗っけたとして、11万ドルでこの人に売ります。そうするとこの人はこの物件を購入してクローズしますよね。でこの契約書っていうのはですね、同じ内容がこの方にも行って、その内容で物件をクローズということになります。そうするとこの人はですね、この物件を11万ドルで買ったということになりますよね。そうするとこの1万ドルですね、差額の1万ドルっていうのはどこに行くかということで、ここからこの1万ドルだけがあなたのところに戻ってきます。この1万ドルっていうのはあなたがやったホールセールフィーということで、この間ですね、実はこのあなた、You というあなたは物件を買わずに、この契約書をこのインベスターの人に売ったことによって、この1万ドルっていうのを得たというような形になります。これがホールセールの大枠な流れとなっています。でこれはですね、今のところ、2020年8月現在では、ライセンスは不要ということになっておりまして、ライセンスあってもいいんですけども、なくても、直接の売買を、そのセラーとバイヤーがエージェントなしで直接の売買をしているので、これは合法というような見直し方がありまして、これは今のところはライセンスはいらないということになっておりますけれども、いろんな州でですね、本当にこのホールセールというのがあまりにも多いので、ライセンスを持っていた方が、お互いに問題がないんじゃないか、セラーに対していいんじゃないかということで、いろんな州ではそういう動きになっています。まだカリフォルニア州はそうはなっていないんですけれども、シカゴのあたりが、イルノイですねの方はそういうふうになったという話を聞きましたが、ちょっと確かではないんですけれども、もしかしたら今後はそういう動きになるかもしれませんが、今はこのホールセールというのが今誰でもできるという状態になっています。でこのホールセールという、投資を始めたいという方に、ホールセラーというのはどういうスキルを持っているのかというお話を、こちらでシェアしていきたいと思います。で私もですね、この過去十何年間の投資の中ではホールセールは何回もやってます。
ますし、まだ私たちもホールセールというのは実は表面にはあまりお話として出てないんですけれども、毎日毎日関わっている仕事の一つなわけなんですよ。でこのホールセールスをするということは、その物件を売りたいという人を探してくる。で私たちの場合はそれを見て、数字を見てですね、それを私たちがもしかしたらバイアンドホールドしたいかもしれないし、フリップしたいかもしれないし、普通にホールセールしたいかもしれないし、不動産エージェントとしてリストしたいかもしれないという、この4パターンにはまるわけですよ。なので別にホールセールをしようと思って売り手を探してるわけではなくて、フリップしたくてこの家欲しいなと思ってやったけれども、結果をよくよく見てみて分析してみると、ホールセールした方が賢いかなっていうこともありますので、そういう場合は私たちがフリップしないで、フリップしたい投資家に私たちの利益を乗っけて売るっていうようなことは常々行っています。でこれはもう本当にアメリカの中でだけで起こっていることなので、もう全て英語でやっていたので今まで皆さんとシェアすることはなかったんですけれども、今回ですね、私のオンラインコースの、こちらのコースで、そのホールセールについても、中にチャプターを入れています。でこれは本当に初心者の方でもお金がなくてもできるということなので、これは本当にやればやるほど不動産の理解ができるんじゃないかなということもありまして、今回チャプターに入れてみたところ、すごくやっぱり反響があったわけですよ。で本当にホールセールをやってる人っていうのはアメリカにも本当にいっぱいいます。それをキャリアにしてる方々も本当にいっぱいいるので、これは本当に歴史としたキャリアというふうに私は言えると思います。でこのホールセールができるようになると、その後にフリップだったりとか、プライベートレンディングだったりとか、そういったクリエイティブな買い方の方にどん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 変えることができますので、これからやりたいな、でもお金がないから買えないなと思っている方は、このホールセールをやってみるといいんじゃないかなと思います。でこのスキルとして絶対持っておきたいものっていうのはですね、まず第一、もう何と言っても物件分析能力、もうこれは本当にホールセーラーに対してはマストです。っていうのが、まず自分がその物件にオファーを入れるっていうことで、その物件自体が持つポテンシャルとか、今現在のプライスをいくらぐらいで買ったらいいのかとか、マーケット価格はどうなのか、リモデル費用はどれぐらいかかるのか、それを売ったらどれぐらいの金額で今なら売ることができるのかっていうことが本当にピシャッと分かってないと、今度はそれをあなたがインベスターに持ってって売るってことになりますから、そこでセールしないといけないわけですよ。でそうなった時にそのからくりが説明できなかったりとか、よく分かりませんということだと、やっぱり印象は良くないですし、売れないと思いますので、そういったことを考えて、まずはその分析能力をきちんとつけておくこと、それから2番目としては、やはりそれを人に売る、インベスターに売るということで、その売る相手、インベスターの知り合いをたくさん持ってないといけません。でアメリカの場合はですね、これは本当に各地にインベストメントクラブっていうのがありますので、大体投資家さんはそういうところに行くと必ずいっぱいいますから、なるべく地元のインベストメントクラブいくつかあると思うので、いくつか自分で訪ねてみて、そこで知り合う人たちにどういうディールを探しているのか、どういう利益を探しているのかっていうことを聞いて、そういった人たちのリストっていうのを持っていること、これがいわばあなたの顧客リストとなるわけですよ。なのでこの人たちがいないと、せっかくアンダーコンテナに行に入れても売れないって、売る人がいないので、売れないってことになりますから、売ってあなたに利益が入ってくるっていう状態になるんですね。なので、そういったところを、この2点っていうのがホールセーラーになるには非常に、必要なやり方ではないかなと思います。で、私の、先ほどのお話ししました、こちらのオンラインコースではですね、そのホールセーラーとして、まずはセラーを見つけるやり方っていうのも、これまた本当にたくさんありますので、そのやり方にも触れてますし、ホールセールのシステムだったりとか、どのような形で交渉していってホールセールに行くのかっていうお話もしていますので、ぜひですね、興味のある方は一度、見ていただくと、すごく分かりやすいんじゃないかなというふうに思います。でこれは本当にもうキャリアとしてやってる方々がいっぱいいますので、これをまずはキャリアにしてやってみる、不動産投資の第一歩をスタートしてみるっていうのもいいんじゃないかなというふうに思います。ということで、本当にですね、たくさんの不動産投資のやり方っていうのがアメリカにはありまして、もう本当に私もですね、今こちらで、シェアしている、アメリカではだいたい100通りの不動産投資方法があると言われている中で、私はだいたい70通りぐらいは、いろいろやってきてます。で、今でもやってるものもあれば、もう一回やってもうやめたと思ったものもあるし、利益が思ったより出なかったものとか、思った以上の利益が出たものとかもありますけれども、やっぱりどれもこれも続けていって、初めて自分のものになるっていうのがあります。
りますので、1回やってできなかったっていうのではなくて、どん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 続けていかないといけない。特にホールセールっていうのは、最初にこうカンバセーションを交わすお客さんっていうのは、あ、まあセラーですよね。物件を売りたくない人に売りたいように持っていかないといけないので、あのその交渉力っていうのはもちろん必要になるんですけれども、やっぱりそういう人たちと話をしていて、すぐにはじゃあ売りますっていうのにならないので、やっぱりフォローアップがあったりとか、最初にカンバセーションを交わしてから契約に至るまで結構半年ぐらい空いたっていうことも私たちも稀にありますが、そこでやっぱりくじけずにフォローアップして、フォローアップしてっていう感じで持っていくと、そこで信頼感が生まれて、私たちに売りたいっていうふうに思ってくれて、私たちのところに来てくれると。でその段階でその物件が自分たちがフリップする物件に合ってるんであればフリップすればいいですし、自分でバイアンドホールするならそれでもいいですし、自分で買ってそれをホールセールしてインベスターに売るっていうやり方でもいいと思うので、本当にね、その一つの物件でいろんな自分のオプションというのがありますので、そういったことが実際アメリカにいるとできることが非常に多いかなというふうに思いますので、ぜひですねこちらのコースもチェックしていただければと思います。でまたですね、まあ、ちょっといきなりコースっていうのもあれだからという方には、無料のマスターコースっていうのを私の方では設けておりますので、こちらを見ていただくと、今までわからなかったこととか、これから始めたいなと思っている方には不動産投資の全般がわかりやすく1時間半ぐらいでまとまっておりますので、ぜひこちらもご覧いただけると嬉しいです。はい、ということで、今日はですね、まあ、あの人気があった、意外にもたくさんの興味があったホールセールについてお話をさせていただきました。ということで、また来週の月曜日にも何か役に立つ情報を皆さんとシェアしていきたいと思います。それではまた、バイバイ。